どうも皆さん、こんばんは。こんばんはじゃないですね、まだこんにちはぐらいかな。イグサ誠司です。今日は何の予告もなくいきなり始めてみました。今日はですね、10時半ぐらいにツイキャスの方をしようかなと思うので、それまでちょっとダラダラと久しぶりに YouTube で弾こうかなということで始めちゃいました。よかったらね、まあ1時間ぐらいゆっくりとダラダラと弾くので、付き合ってもらえたらなと思います。あ、7月4と5日できれば両方来てください。 まあセットリスト同じになると思うんですけれども、どっちもいい感じの会場なので、お好きな方を来てもらえたらなと思います。じゃあ、そんな感じで弾いていこうかなと思います。1曲目はね、ジャクソン5の I Want You Back を演奏しました。で、次はそうだな、じゃあ Isn't She Lovely を演奏しようかなと思います。ありがとうございます。じゃあ次の曲はね、新しいアルバムに収録予定の、新曲でございます。「サンデーモーニング」という曲を聴いてください。
ウィンドミルという曲でした。あ、どうも、こんにちは。ツイッターから来ました。ありがとうございます。今日はこんな感じで、ダラダラと演奏してるんですけれども、まあ、あと1時間ぐらい弾こうかなと思ってるので、よかったら、付き合ってください。では、次の曲は、アリシア・キースの If I Ain't Got という、ちょっとバラードですね、を演奏しようかなと思います。Thank you.
アリシア・キースの If I Ain't Got You でした。次はね、セカンドアルバムに入っている曲で、アスレチック・パークという曲をね、演奏しようかなと思います。次何弾こうかな。あ、じゃあニカポしてる状態なんで、同じこのキーで Keep the Groovy って曲を聴いてください。
Thank you.
ルパン三世のテーマでした。ただいまこれ何分ぐらい配信やってるかな。今で多分あれですよね、もう30分ぐらいは弾いてるかな。弾いてないか、そんなに。あ、でも30分ぐらい弾いてるか。じゃああと30分ほどね、演奏しようかなと思うので、よかったら夕方ですけれどもお付き合いください。ではでは次の曲いきたいと思います。ちょっとね、アップテンポの曲続いたんで、サンフラワーというちょっと優しいバラードを演奏しようかなと思います。これ新しいアルバムにも入るんですけれども、いろいろアレンジが変わったりしてるので、その辺をこう楽しんでもらえたらなと思います。Thank you.
ありがとうございます。サンフラワーという曲でした。お、メキシコ。すご。I can't speak English。なので、日本語でお送りしていますが、ギターのプレイをね、楽しんでもらえたらなと思います。次の曲は、ライトウェーブスっていうすごく僕の中で難しい曲なんですけれども、こうやって叩きながらね、演奏する曲を、演奏したいなと思います。ライトウェーブスという曲でした。次の曲はね、日本の夏をイメージした曲を演奏しようかなと思います。ではでは、ください。英語でなんて言うんだろう。This is Japanese summer song。 合ってるかな。誰か通訳してくれると嬉しいな。
ちょっとね、ゆったりした曲が続いたので、次はね、激しい曲で、モノローグっていう曲を演奏したいなと思います。爪が。よいしょ。では、モノローグ聞いてください。
Thank you.
シルクハットという曲でした。ではでは、そろそろね、配信の方終わろうかなと思います。今日は全く告知せずに、やったんですけれども、次回はちゃんと、Twitter とか Facebook で宣伝した後やろうかなと思いますので、よかったらボリューム3も見に来てください。で、今日は夜10時か10時半ぐらいに、ツイキャスの方をやろうと思うので、よかったらそっちの方もね、見に来てください。では、最後の曲、Light in the Darkness というね、新しいアルバムから、曲演奏して終わりたいなと思います。No.
ライトインザダークネスという曲でした。ではでは、この辺で配信の方終わろうかなと思います。長い時間付き合っていただいた皆さん、ありがとうございます。日本以外からもいろんな人が見てくれてて嬉しいですね。Thank you。 英語勉強しときます。というわけで、ではね、この後10時から、ツイキャスの方をするので、よかったらそっちも見に来てください。それでは、ありがとうございました。